キリンビールはきょう都内で国産ウイスキーの新ブランドを発表しました。フルーティーな香りが特徴で業務用のプレミアムブランドの富士と、ソーダやお湯で割るといったさまざまな飲み方が楽しめる濃い口の陸の2つです。ハイボール人気などで需要が増えている中、キリンビールでは今後ウイスキー事業に力を入れていく方針で、80億円を投資し熟成施設などの増強を進めています。